当時マルチメディアという言葉が流行ってて、はい、CD-ROM でインタラクティブソフトみたいなのが出てたんですけど、そうですね、そういった作品もやられてたんです。はい、そうです。音楽の活動した頃から、まあ、はい、同じそのコンピューターをベースにして作るっていう土台はありましたので、はいはい、うん、コンピューター上で絵を作る人、映像を作る人で、僕は音楽を作る人っていう感じで、はいはい、そういうコラボレーションの方がなんかこう面白かったので、そういうこう流れのままこう90年に突入したので、はい、なのでマルチメディアとかインタラクティブって新しいテーマが出てきた時に、はい、これだと。なるほどなるほど。すごく思ったんです。実際にそのパラッパが完成して、はい、多くのその当時のスタッフの方がこれはゲームじゃないだろうと。ああ、そうですか、はい、自分でもよく分からなかったんです。パラッパの後いろんな、ね、音楽系のヒット作品が続いたのも、それは他のクリエイターを刺激したからだと思うんですけども、一番最初はやっぱり周りの人もちょっと理解できない、これどう扱っていいか分からないっていうことだったんですね。はい、ユーザーの皆さんはパラッパはゲームなんだっていうふうにこうはっきりそう、はい、あの認識していただいたっていうところが、はいはい、結果的に僕がそのゲーム業界に来る。パラッパが出た後にゲームを作るのは面白いなと。そうです。その明るく楽しく笑えるような気持ちになるものっていうのは、はい、なぜか表現の世界の中では軽んじられるんですよ、はい、でこれはあの割と根の深い問題だなといつも思っていて、はい、でなのでなんかそのパラッパを作るときに、はい、なんかプレイした人が全員こう笑顔になる、うん、みたい なんかそういうものにしたいっていうのは、あの多くのスタッフに共通した意識でした。PS4 for the players.